おはようございます。たかしです。本日は8月4日木曜日、ただいま7時7分。それではポンド円のトレードポイントを見ていきましょう。まずは日足からです。昨日は上髭、下髭を伴っていますが、一応実体もしっかりした陽線で引けております。その前の日が長い下髭の陽線になってて、このオレンジの加減とこの水色の上限での三角持ち合いの中に戻されてきた格好になってきてますので、昨日の動画ではこの辺ですね、この GMMA 付近の164円付近までは戻しをつける可能性があるというお話をしてました。そして今その上昇の途中なんですが、昨日はなかなかに上値が重くって、本日も方向感のない動きをしそう。そんな印象です。基本的にはこの三角持ち合いを下抜けてますので、一旦この支点ですね、158円ぐらいを目指して下落してくるとは思いますけれども、今は一旦この白のボックス、の加減が意識されての上昇になってますが、今のところずっと高値も切り下げてきてますので、そして髭ではありますが、安値も更新してきてるんですね。なので、基本的には下目線というところでまだ下落していくと思っています。で、三角持ち合いを下抜けましたので、一旦は158円を目指すと思いますけれども、今はここから強く上昇していくのか、それともやはり三角持ち合いの加減を最終的に目指してくるのかというところです。一旦は164円ぐらいまでの戻しを待ちたいところ、そこでどうなるかですね。そこからさらに強く上昇してくるようですと、一旦166円ぐらい、そして最高値の169円付近を目指してくるとは思うんですけれども、今は164円を抜けられずに下落するんじゃないかというふうには考えてます。ストキャスティクスは強くゴールデンクロスしてきてますので、もう少し上昇しそうというところです。ただ、あまりこの下落の仕方が綺麗ではありませんので、この次の上昇が綺麗かどうかっていうのも疑問です。なので、一旦は上昇するでしょうけれども、あまり上値を追っていく、そんな感じではないです。では4時間足です。昨日はこの辺ですね、この白いライン、これ過去のレジサポゾーンなんですね。この辺サポートされてますよね。この辺レジスタンスになっている。そういったゾーンだったんですが、そこを上抜けられるかどうかっていうところでした。一昨日一旦上抜けて、昨日結構大きめの戻しをつけて、そこからの上昇となっております。最終的には今上昇してきてますが、かなりじりじりと、上げしぶりながら上げてきたという感じ。そしてすごく上値が重いなという印象ですね。で、現在ここは GMMA 付近ですので上値が重くなって、本来ならここが戻り売りポイントで、ストキャスティクス高値圏からのデッドクロス、そして GMMA 接触っていうところで下落していくなんですが、ただ今はここで下落しきれていないんですね。なのでここからもう一段上昇する可能性を考えています。今、まだ下落する可能性は大いにあるんですけれども、昨日下げられていないということと、まだ MACD が強いんですね。そして、日足のストキャスティクスは強めにゴールデンクロス、そして実体も陽線で残していますので、まだ上値をトライする可能性の方が高いと見ております。ただ、どこまで上げていくかなんですが、一応日足で言ってました164円っていうのがこの辺なんです。この白いゾーン。これもまた過去の意識されているラインなんですね。この辺見ていただいたらわかるんですが。なので、この辺付近、ここが164円付近なんですが、この辺りまで来たところっていうのは次が戻り売りポイントになってくると思います。で、このポイントっていうのはこの高値からこの安値、この直近の下落ですね、に当てたフィボナッチリトレースメントの 61.8%、この白いラインなんですが、その付近でもありますので、過去のもみ合いゾーン、そしてフィボナッチリトレースメント 61.8% というところで、ここは戻り売りを仕掛けられやすいところなのかなと。逆にここを今度抜けてくると、紫の点線を目指して上昇してくると思いますので、そうなると上昇トレンドに戻っていくのかなと思いますが、今のところはずっと日足でも高値も切り下げてきているところがあります。そして安値も更新してきてますので、一旦どこで戻り売りが入ってくるかっていうところを探したいですね。ただ現状はじりじりと上げてますので、もう少し上昇するのを待った方がいいと思いますけども、ただこのじり上げ相場っていうのはすごくやりにくいので、逆張りのショートもダメですし、かといってロングでついていくのもいつ下落するかわからないというところで怖いですので、あんまりトレード向きではないなと思っております。次狙うのは164円ぐらい、このフィボナッチリトレースメントの 61.8% から164円の間ぐらい、この 61.8% が現在 163.698 なので、そこから164円の間ぐらいのところで、明確な下落のパターン、ダブルトップとか三損とか、そういうのが出てくると、そこからの戻り売りが仕掛けられやすいかなと思ってます。
では1時間足です。昨日言ってました。ブログに書いたんですかね。ここ逆三損をイメージしていたんですが、そうですね。昨日の動画はここで逆三損を描けば、この辺ぐらいが下げてくる目処かなっていう話はしてたんですね。ただ、上昇が強いので、もっと浅い押しで上昇するかもっていうことも喋ってましたが、ドル円が思った以上に下落してきましたので、やはりポンド円もここまで深い押しをつけてきたというところで、ここで今逆三損を描いて上昇中。そしてこの戻り高値、ネックラインですね。ここを上抜けてきてますので、基本的には上がっていく。そしてこの逆三損からの上昇のターゲットがこの黄色の矢印の先端ぐらい。ただ、ここまで上げてくるのかどうかは疑問ですので、先ほどの164円っていうのがこの辺ですね。なので、この164円が一応ターゲットではありますが、逆三損がこのまんま、エネルギー分だけ上昇したとすると、この辺165円ぐらいまで上げてくる可能性がありますので、その辺も注意かなとは見ております。ただ、ここ一旦の戻り高値ですよね。1時間足で綺麗にトレンドを描いて下落中。で、このフィボの 61.8%、そしてこの過去の意識されているゾーン、それから一旦の戻り高値というところで、やはりこの辺、163.5、163.8ぐらい、この辺は意識されてくると思いますので、この黄色の矢印までは上昇しないんじゃないかと思ってます。逆にここまで上昇してくると、ここまで、この紫の点線ぐらいまで、166円ぐらいまで上げてくると思いますので、そうなると押し目買いでついていってもいいのかなと思いますが、この辺、この水色のラインっていうのは、日足の三角持ち合いの上限になりますので、この辺は意識されてくると思いますので、この白のゾーンを抜けると、この水色のラインぐらいまでは上がってきてもおかしくなさそう。そしてここっていうのは、フィボナッチリトレースメント 78.6% のラインでもありますので、164円を上抜けると、次は165円手前ぐらいまでの上昇を見込めそうというところですね。ただ、今ここ、じり上げですよね。ずっとじりじりと上げてますので、ショートエントリーは注意が必要。このじり上げ相場っていうのは、ショートエントリーすると、そのまま、損切りポイントが分からずにどんどん上げていくっていうことがありますので、なので、今は一旦様子見かなと思ってます。できるなら、この164円まで待って、ここで明確なパターンが出たところでのショートエントリー。で、5分足とかでやるなら、ここでの押し目買いとかもできるとは思いますので、その辺で見ていくのがいいのかなと。ただ、どこで下落するのかがわからない。4時間足もストキャスティクスは今高値圏にありますので、いつ下落してもおかしくない状態ですので、ロングエントリーもしっかりと損切りポイントを決めてからというところでしていくのが良さそうです。それでは本日はここまでです。今日も最後までご視聴ありがとうございました。たかしでした。バイバイ。